み込んでコーデしよう。フリップペイパチャットアイテム、シューズ、ヘアアクセ、トップス、ボトムス。このコーデでコーディネート決定。ゴロチケを呼び込んでグループ結成やっ。このグループもうすぐオンエア。アンアンのためのお星様、落ちない流れ星、名前はメロティックスター。チャンネルの注目度は超人みんなの気持ちをリズムに乗せてクールにリちゃんオンエア。僕のマイチャンネル始まるよ。リズムゲームやってみた。リズムに合わせてボタンを押すんだ。イエイパーフェクト。タイミングよくボタンを押すんだ。やってみたよ。キラッとポーズプリちゃんコーデ盛り上がっていこう。いくよ、せーのでやってみた。パーフェクト。いこう。話題のファッションモールニューオープン。どんどんいくよ。あれは運命の瞬間。隣のキラッとボタンを押すんだ。キラッとボタン。うわーすごい。タイミングよくキラッとボタンを押すんだ。デザイナーズセブン。ステージができていく。キラキラのミラーボール。キラッとチャンススイッチオン。キラッとコーデに包まれていく。キラッとコーデ完成。キラッとダンススタート。いいね。イエイキラッキラッイエイキラッイエイ。いいねいいね。パーフェクト。うわーキラッとルーレット。キラキラキラー。いくよ。最高だ。